謎の CP0 が護衛。キャンデル王妃は五老星と一体どんな恐ろしい契約を交わしたのか。皆さんこんにちは、私はシレンナです。長い1週間がようやく終わり、ワンピース第1184話のネタバレ速報が入ってきました。タイトルはキャンデル王妃です。扉へリクエスト。月明かりの下でタキシードを着たペンギンたちにバイオリンを弾いてあげるブルック。この話はブルックに大きく焦点が当てられている。エスペリア王国の回想が続き、ブルックとこの国の過去との深くて感情的なつながりが明らかになる。キャンデル王妃は正式にエスペリアを出発するが、彼女は一人で旅立つわけではなかった。彼女は謎の街灯を着た人物に護衛されており、その人物は世界政府の高官または CP0 の諜報員であることが強く示唆されている。彼女の出発の背後にある本当の動機が説明される。それは厳密には政治的理由によるものだった。キャンデルはエスペリアの国民を潜在的なバスターコールや粛清から守るため、過酷な最終通告を受け入れざるを得なかったのだ。場面はマリージョアに移る。キャンデルは権力の間で五老星と面会する。現場の雰囲気は極めて緊迫している。ジェイガルシア・サターン星も本話に登場し、背景に静かに立っているが、彼がこの面会の主な焦点ではない。代わりにキャンデルは他のメンバーから離れ、特定の一人の五老星と極秘の個人的な会話を交わす。この密談の中で、その五老星は彼女の呪われた血統と彼女に世界政府へ直接仕えることを要求する点の契約について言及する。これは彼女の運命を神の騎士団に結びつけている可能性がある。この話は土砂降りの雨の中に立つブルックの胸が張り裂けるような見開きにページで終わる。彼はキャンデルの船が霧の中へ出港していくのを見つめ、彼女の悲劇的な運命を変える力が自分にはないことを悟る。これが絶望のメロディーですか。歴史の針は最終的に今から800から900年前の鍵となる空白の100年を指し示している。この時期にはジョイボーイとネローナ・イム星という2人の革新的な人物が現れた。ジョイボーイは科学技術が高度に発達し、時代の頂点に達した国に生まれた。彼はある信念を抱いて故郷を離れ冒険の旅に出て、その後歴史上最初の海賊となった。その初始は世界全体の真の姿を見極めるためだったのではないかと推測される。この過程で彼は国家間の発展の格差を目の当たりにすると同時に、志を同じくする多くの仲間と出会った。彼は魚人族が受けている抑圧を目撃し、巨大な象である象と知り合い、当時はまだ黄金の国であった和の国を訪れた。太陽の神の自由な意志の継承者として、ジョイボーイは現在のルフィのように絶え間ない冒険の中で多くの国々を解放し、自国の先進的な技術と思想を世界各地に広めていった。古代の王国もそれゆえに世の人々が憧れる楽園となったが、それはまた他の国家間の地政学的な動揺を引き起こし、結果としてジョイボーイは多くの王室から戦火を広げる巨大な脅威とみなされるようになった。それと同時にネローナ家の継承者であるイムは、一族に代々伝わる機密を常に心に刻んでいた。彼はジョイボーイを利用して再び古代エネルギーを掌握し、神の国の秘密を解き放つことを企てていた。そして時代をはるかに超える絶対的な力を借りて、世界各地の戦乱を徹底的に鎮め、それによって絶対的な平和を実現しようと望んでいた。したがってこの衝突は表面的には自由と抑圧のせめぎ合いであるが、その本質はジョイボーイとイムが代表する2つの全く異なるイデオロギーの激しい激突であった。争いが終盤に差し掛かるにつれ、ベガパンクの言う引き金がついに現れた。古代エネルギーと神の国の秘密が公にされたのだ。長きにわたり神の国は世界が破滅に向かうのを防ぐため、強大な科学技術とエネルギーが世人の手に渡らないよう意図的に隠蔽してきた。しかし人類は依然として限られた資源と生存空間を奪い合い、絶えず征伐を繰り返していた。ジョイボーイはこの輪廻を打ち破ろうとし、神が世界の運命を支配することに反対し、全人類が自らの手に未来を握るべきだと主張した。レイリーが言ったように、今の時代を作れるのは今を生きてる人間だけだよということである。 D の意志と D の一族はここから誕生した。彼らが世間から神の天敵と呼ばれるのは、単一の国家を標的にしているからではなく、神となって世界を支配しようと妄想するすべての人々に宣戦布告しているからである。神殿のメタファーにおいて D は半月をも象徴している。
その対立面として満月は秩序と規則を象徴し、もう一つの派閥の意思、すなわち権力と集権支配を信奉することを代表している。彼らは階級制度こそが社会の安寧をもたらすと固く信じており、神を代表する貴族階級が世界を統治してこそ永久の平和が実現できると考えていた。そのため彼らは神の国の存在を公開することに強く反対し、秘密を永遠に葬り去ることで統治と奴隷化の現状を維持し、世界の平穏無事を確保しようと妄執した。この集団の革新的な代表こそが後に現在の世界を創造した20人の王である。イムは女王がジョイ・ボーイに対して抱く恐怖心を鋭く洞察し、それを機に密かに各勢力を抱き込み、ジョイ・ボーイに対抗する連合軍を結成した。これが後の世界政府の雛形である。しかし、ネローナカの機密を握るイムの真の目的は、神の国に帰還してその力を独占し、世界で唯一の真の神として体感することにあった。半月の任と満月の任は、水と油のように相入れない2つの理念を代表しており、世界をどう維持運営していくかという革新的な問題において、決して調和できないほどの巨大な対立を生んだ。神の国の秘密をめぐり、双方は最終的に長期にわたる巨大な戦いを引き起こした。古代兵器はことごとく覚醒させられ、世界は再び沈没の厄災に直面することとなった。この戦争の具体的な経緯は今なお謎に包まれているが、壁画の左側の図柄からいくつかの手がかりをつかむことができる。ジョイ・ボーイとその仲間たちが共に交戦している巨大な怪物は、強大な力を手に入れた後のイムを暗喩している可能性が極めて高い。怪物の手に掲げられた太陽は、おそらく古代エネルギーの象徴だろう。イムは何らかの手段でこの鍵を先んじて奪い取り、ジョイ・ボーイでさえ太刀打ちできない圧倒的な実力を手に入れたのだ。重要な手がかりは次の点にある。アラバスター王国の国旗を掲げた小舟の背後に小さなエネルギー源が隠されている一方で、巨大な怪物の腕には3つのエネルギー体しか残っていない。以前の分析で私はこの船が当時のリリ女王を暗喩していると推論した。彼女は土壇場でイムを裏切ることを選び、ジョイ・ボーイの陣営に寝返った。彼女の尽力があったからこそ、イムは最終的に全破壊力を解放することができず、その結果、ジョイ・ボーイの仲間たちの無事な撤退を援護することになり、彼らによってそれぞれ歴史の本文が持ち出され、これらの石碑が世界各地に散らばることになったのである。廃墟に直面したジョイ・ボーイは、変革の希望を未来に託すしかなかった。彼は自分が死んだ後、必ずその意志を継ぐ後継者が現れると固く信じていた。そのものが太陽の神の力を覚醒させたとき、解放のドラムが再びこの海に響き渡るだろう。その時、すなわち約束の日が訪れれば、ジョイ・ボーイの仲間たちはその古のドラムの音を頼りに再び集結するはずだ。現在、偉大なる航路の終点に隠されている大秘宝ワンピースは、古代の科学技術と極めて密接な関連があるはずであり、それはジョイ・ボーイが後世に残したもう一つの貴重な遺産である。彼はおそらく最後の島ラフテルに自らが理想とする世界の壮大な青写真を描いたのであり、その想像を絶する素晴らしいビジョンがロジャー海賊団の全員を大笑いさせたのだろう。以上が今回の動画の内容です。最後までご視聴いただき本当にありがとうございます。もしワンピース漫画の熱心なファンであれば、ぜひ私のチャンネルを登録してください。皆さんの応援が私の動画制作の最大の原動力です。それではまた次回をお会いしましょう。